グループさんと一緒に終わることができてとっても嬉しいです。フロアでねかぶった時とかいっぱいいっぱい盛り上げて楽しんでくれたみんな本当にありがとうございます。ありがとうございます。この後オークレストでラストファイナルループあるんですけど、ここでラストの人もねもう多分いると思うので、皆さんぜひラスト私たちにお話ししに来てくれたら嬉しいなと思います。よろしくお願いします。そしてね、なんと昨日が私たちのグループのアイスアウ